こんにちは。モンハンドス攻略パート4を始めていきます。前回は最初の緊急クエである大名ウザザミを超え、村が一段階発展しました。今回は工房の素材依頼をこなしつつ、沼地の攻略を進めていこうと思う。フィールドが広がって新しい武器も製作可能になります。いろいろと装備を整えていきましょう。よし、じゃあやっていこうか。まずはおばあちゃんの依頼に対応していこう。大量の鉱石を依頼されてましたが、実はもう揃えております。もともとこれ以外にもたくさん鉱石が必要でね。ついでに掘ってたら自然と集まったよ。一番困ったのはピッケル台だった。ほぼ角で全部壊れるから毎回赤字でな。特産キノコクエでは全然追いつきませんでしたね。毎回数百ゼニー削られてました。で、沼地の出現で新モンスが解禁されてますね。村長がゲリョスの話をしています。それとは別にちょっと気になる噂を聞く。この黒くて大きいモンスターの話がしばしば出るんだ。みんな口を揃えて、そんなモンスターは知らないと言います。ちょっと気がかりですね。とはいえ、現状何かできることはありません。とりあえずドスイオスの皮を集めましょう。これが沼地初のクエストになるかな。張り切ってやっていこう。ほい、沼地に到着。ここも見慣れたとこですな。キャンプのハスに乗って遊んだものです。懐かしいですね。ドスのオフ攻略では、ここからできることが大きく広がります。シンプルに、新しい素材がたくさん入手できますよ。最終素材ではライトクリスタルと、モンスター素材では毒袋の解禁が大きいね。この辺から武器の性能がぐっと上がる。寄り道するならこのタイミングがいいかな。その分沼地の攻略は結構苦労するんですが、それは今後お見せできるでしょうね。さあ、1分くらい探してますが、いませんね。一周してきちゃったよ。あ、いたわ。結果的にここで遭遇できてよかった。他のエリアだと小型だらけでしんどそうだからな。沼地はファンゴにコンガ、メラルーなど厄介な小型が多く、特定エリアでは掃除だけで終わることがあります。昼間の5と6はまだ妨害が少ないので、なるべくここで戦うようにしたいです。特にハンマー使ってると厄介なのがコンガなんだよね。あいつ、耐久力がかなり高いんだよな。肉質がそもそもかなり硬いんですよね。黄色だと当たり方次第で普通に弾かれます。体力も多いので、ハンマーだとなかなか倒せません。ある意味ファンゴより面倒な相手です。突進で小づかれてこっちのため状態を解除されたり、ボスの小型らしいいやらしさ満載だよ。ドスイーとコンガたちの共闘はまさに悪夢です。なんとかここで削らないと。幸いと言うべきか、ドスイ自体は大した強さではない。ドス潮流の中では体力が高めだが、毒は持ってますが、毒液の発射が遅いので、食らうことはまずありませんね。小うどん面で言えば、麻痺を持ってるドスゲネの方が、脅威度は高い気がします。こっちは狩猟環境を味方につけてる感じするね。まさに自然の力だ。おっと、これは弱ったね。やはり怠慢ならなんてことないな。この骨格相手なら、大骨界でも全然いけますね。サクサク終わりそうです。移動先のここも、厄介な小型が少ないエリア、数少ない沼地の良心と言えます。まあ、状況次第でモスも邪魔になり得るが、ファンゴコンガよりはマシだよね。モスはため1で片付くのがありがたいですね。突進で尻餅つくのはいただけないですが。あいつらのヤバさは被害者意識の高さだ。ハンターへの敵意がすごいよ。よし、狩猟完了だ。ドスイ程度ならなんてことなかったな。戦闘エリアの選定がうまくいきましたね。あとは皮が出ればいいんですが。最悪毒袋で頼む。イーオスの鱗ってお前、小型カットルンとちゃうぞ。2回目の剥ぎ取りは、またただの鱗でした。大外れですね。ドスイオスの皮って妙に確率が絞られててね。剥ぎ取り 26% になってるよ。毒袋 38%、鱗 34% だから、出ないときは全然出ないんだよな。しかもこれ、クエストの確定報酬じゃないんですよね。追加報酬では 8% と、さらに低確率です。工房の要求数では2つだけですが、意外にすぐ集まらなかったりします。というか、剥ぎ取りで出ないとほぼ入手できないから、今回も絶望的だね。ポロッと集まりませんかね。ダメでしたか。1個も出ないとしんどいですね。毒袋すら出てないし、ドスイオス買った意味ねえじゃんこれ。まあしゃあないですよ。出るまでやるしかありません。さあ、
2度目の正直。よしよし、とりあえず1個揃った。それでいいんだ。お次の素材はどうか。お、毒袋もいいですね。これは後々複数個必要になります。毒袋は土水が一番剥ぎ取れる確率高いからね。集めるならこいつの周回が良さそうだ。じゃあ、皮あと1枚。さっくりと集めてこようか。あと1回ですんなりと揃いました。なんなら2枚出ましたよ。最後の最後で複数個集まるのはあるある。これも一種のセンサーと言えるだろう。つうわけで、おばあちゃんの素材は全て揃った。納品させていただくよ。工房の発展もハンター生活には欠かせませんからね。ウィンウィンな取引になると思います。村としても、老人ワンオペは見栄えが悪いしね。外から来る人も増えてるタイミングだし。ほんとですよね。こんなの拡散されたら大炎上ですよ。一回は物を売るだけなんだし、バイトでも雇えないのかね。さーてと、それじゃあもう一頭行くか。毒モンスターは土水だけじゃないぜ。ゲリョスがここで登場ですね。この子も古参のモンスターです。こいつはいろいろと優秀な武器の素材になってくれる。旧作仕様、会いに行ってみよう。さあ、意気込んだはいいものの、発見までめっちゃ遠回りになっちゃいましたね。ゲリョスに遭遇ムービーがあると思い込んでて、全然見当違いの方向に行っちゃったぜ。まあ、こうして出会えたんだし何でもいい。とっとと頭をかち割るぞ。早速一発食らってしまいました。さすがゲリョス、尻尾もよく伸びますね。尻尾を切断で切り刻むのが楽しいんだけど、打撃だと頭以外はあまり通らないからね。とはいえ、ゲリョスは尻尾の切断はできないし、頭さえ狙えればスタンが取れる打撃有利かな。頭破壊すれば厄介な閃光もなくなるので、ここだけ狙っていきたいですね。振り向き狙うの難しいな。ピッケル取られたのも痛い。1本あたり160ゼニーもしますからね。序盤のピッケルが重いです。安定するのは噛みつきとバックジャンプでしょうか。これならスタンプチャンスになります。ミスってついばみ食らうの嫌だしね。時間かかるが慎重めに行くか。やっべ、また尻尾当たっちゃった。下手くそかよ。ちょっと下ってますね。いまいち距離感がつかめていません。尻尾一発でも意外とダメージ重いので、体力には注意してくださいよ。毒の存在もあるからね。解毒薬持ってきてないしな。もちろん支給もされておりません。あんな高級品、トスに求めるのが間違ってます。高級品つっても買えね60ゼニーだけどね。単純に気が利かないんだよな、ドスの支給は。やっぱ頭狙うの難しいわ。どうやって対処してたか忘れちゃった。これ、スタンプ中心の立ち回りは向いてなさそうですね。縦位置を単発で狙った方がいいかも。そうね、難しそうだけどやってみるか。空。おお、うまいうまい。このタイミングなら差し込みそうですね。ゲリョスは噛みつきより尻尾のが品の高そうだ。入れ違うように頭を殴っていくか。ザザミとは違うベクトルで対処が難しい相手ですね。登場がちょっと遅れるのもわかります。足がクックよりさらに硬いのがミソだよな。打点が低い武器だと結構きつそうだぞこれ。片手や双剣あたりは相性悪い相手でしょうね。このタイミングだと属性も揃わないし。それらの武器は寄り道して先に装備を整えた方がいいね。幸い、沼地だと取れる素材も豊富だし。集めやすくなる素材も多いですしね。おっと、ここで頭破壊が来ましたか。スタンより先に破壊なんですね。よし、いい調子だぞ。ゲリョスの頭破壊は戦術的にも素材的にも大きい。まず戦闘面では閃光を出さなくなります。言うまでもなく、ガード負荷武器には大きい。そして報酬面では、ライトクリスタルが 29% で手に入る。これがかなり大きいんだよな。ライトクリスタルは多くの武器で、強化を次の段階に進めるために必要になりますね。もちろん採掘でも取れるんですが、確率はゲリョスの頭破壊がぶち抜けて高いです。頭破壊はサブタゲに設定されてるとこもいいんだよね。単純に試行回数を稼ぎやすい。採掘で 1% や 2% をちまちま狙うより、よっぽど効率よく集められるよ。クリスタルは必要数自体は少ないですからね。で、ここで移動が来ましたか。行き先不安ですが追いかけましょう。どこ行っても小型多そう。キエー、ここに来たか。ここはゲネポスとイオスがいるところだね。そして、夜なので侵入しただけで毒を食らいます。何ですかこの初見殺しは。恐ろしいのは、この小型のラインナップでも、昼よりはマシなところですね。昼はコンガとファンゴのコンビだからね。掃除するだけでめっちゃ時間取られるよ。その点、ゲネポスたちは勝手に近づいてくれるので、ゲリョスへの攻撃に巻き込まれてくれますね。麻痺と毒はかなり脅威なんですが、数を減らしやすいのは嬉しいです。麻痺の方が食らったらヤバそうだよね。毒重ねられたらそのままお釣りかね。ただまあ、物理攻撃だけならなんとか。
物理攻撃も普通に厄介だな。ガチの舌打ちが出てしまうよ。ドスの小型潮流は飛びかかりが正確な気がします。吸い込まれるようにこっちに来るんですよね。他の作品だとあんまり当たるイメージないんですが、まさかとは思うが、これもドス補正だったりするのか。何があってもおかしくないですからね。マジで邪魔すぎる。なんとかならんかこれ。今更掃除するのも非効率ですね。おーっと、ここで死んだふりが来ましたよ。体力が少なくなった証拠です。立ち上がりの感じだともっとかかるかと思ったが、案外終わるまで早かったな。この時代の死んだふりは近づかないの安定。反撃までが一瞬だからね。攻撃の威力値もかなり高いですからね。むやみに攻撃するとキャンプ送りにされます。さて、定位置に移動したらパニック走りですね。時間の無駄とも言います。地上版ワールドツアーってとこですわな。こういうのは追いかけないのが一番だよ。よし、じゃあ、あとは小突きつつ、休眠に移るのを待つか。よしよし、寝ましたね。どうやって起こしましょうか。壁際だし、ホームランは当てづらそうだね。縦位置で妥協すっか。相変わらずカメラワークが。なんか起きちゃいました。ランゴの攻撃が当たっちゃいましたね。平常心。こんなんで怒ってたら身が持たんぜ。そのまま終わってくれた。なんとか無駄らずに済んだな。タイムは10分超えちゃいましたが、まあ大国会ならこんなもんでしょう。さてと、ハギ取りはどんなもんか。一発目からクリスタル来たか。皮が一番欲しいんだが。クリスタルは破壊報酬がありますからね。おいマジかよ。頭剥ぎ取れたんだけど。これは予想外の展開。毒会長の頭はモンハンドス屈指のレア素材です。これ、入手手段がゲリョス原子の剥ぎ取りのみです。捕獲や破壊報酬でも出ません。これはちょっとチャート的に困ったな。剥ぎ取れない前提で組んでたんだけど。これはハンマーの強化素材で用途があるんですが、それもちょっと一筋縄ではいかないんですよね。どうするかはおいおい考えよう。とりあえず、今すぐどうこうできる問題ではない。ですね、一旦予定通り進めますか。はい、ということで、ゲリョスを何戦か回しました。皮は絶対に必要でしたので。皮の必要数は6個だったんだが、結局3戦くらいやったか。じゃ、加工やいごう。今回強化するのは片手剣です。ズバリこちら、ポイズンタバルジン。中盤の片手剣といえばこれだよな。モンハンドスでもその優秀さは健在だ。というより、最も輝いてたシリーズだろうね。オフはこれ1本でいけると言われてる。武器倍率140、緑ゲージ、スロニ、毒属性持ち。数値面では大国会の完全上位互換ですね。ここまで来てようやく大国会が片落ちになるよ。よく持ったって感じだが。よし完成と、パート4にして、やっと持ち帰る武器ができた。大国会もまだ用途はありますが、更新も近いですね。そして強化先がこちらです。実は、時期的にはもう強化が可能になってます。季節を変えれば、亜種も普通に出るからね。ゼニーとかもろもろしんどそうだが。モンハンドスのオフといえばネットリータバルジンだね。当時これにお世話になった人は多いだろう。倍率160の緑は、モンハンドスオフではトップクラスです。物理面ですでに最強クラスなんですよね。ズンタバの時点でクリア自体はもうできますが、緑ゲージの短さがしんどそうです。ズンタバって略し方独特だな。私は好きだけど。というわけで、今回の攻略はここまで。次回は新しい武器で進めていくぞ。片手以外の強化素材も裏で集めているところです。そちらの強化もお見せできるかと思います。さて、沼地の攻略が少し進んだね。いよいよ中盤に入ったってところかな。装備も有用なものが増えてきますね。手始めにポイズンタバルジンが完成しました。毒会長の頭はやや持て余しますが、なんとか解決できるといいですね。そうね、使わんのももったいないし。一方で、黒い翼のモンスターというのが気になるね。みんな噂してたが。これは、なんというか嵐の予感ですね。ストーリー面も注目です。ほいじゃ、次の動画で。またね。